The Kanjo, a 7.68 kilometer long loop of connected highways that encircle the city of Osaka. For most, it's their daily commute. For some, it's another noisy highway that runs through the middle of their neighborhood. But for the Kanjozoku, it's the loop where friendships and rivalries are formed. Welcome to their automotive playground. Uh -huh. 20カルチャー、大阪、関西の文化そのもの、いろんな車だけじゃなく、いろんな人とのつながりだとかっていうのがずっと何十年にもわたって受け継がれてる場所なんで。The Civic is as much a part of Kanjo culture as the Highway Loop itself. 続いては、why, for, シビック、魅力やね、速い、よく止まる、よく曲がる、まあ、僕らももともと FR、FR の例えば、まあ、86、レビンとかあんなの乗ったけど、もうこれは乗ったら、もう闇みつきになって、まあ、車やね、えから。 魅力のある車ねうん、まあ、ずっとシビックを見てきたわけですけど乗って初めてわかったのがやっぱりあの VTEC エンジンのすり抜けに必要なクイックさそれでその格上の車と、うん、勝負できるっていう部分がやっぱりどうしてシビックなんですかシビックは阪神高速は感情はもう一般車も多くてその中でもすり抜けしやすい車の幅が短いから 走りやすい一番シビックにしかない魅力がありますルーツは結局大阪関西鈴鹿サーキットがある鈴鹿サーキットっていうのが昔からシビックのワンメイクレースがずっと行われているところでもともとその要はシビックのワンメイクかっていうのを感情に持ってきたっていう。 いうのが一番最初だから結局関西ですごいその JDM リアル JDM っていうのは発信は全部関西で日本全国でてもこれだけシビックホンダ車が盛んなのは関西なんですよ。 Originally used to reference products coming out of Japan, the term JDM now largely refers to Japanese automotive culture and style in general. The Kanjozoku, however, beg to differ. You 要はアメリカの人たちが日本のものをこういいものを取り入れていただいた上でそれがまた日本に帰ってきてるそのそれを見て日本人がマネをしてるだから結局 JDM と呼ばれてバーッと広がって若者たちがやってるものっていうのはちょっと違った JDM であっていや我々が。 築き上げてきたもの我らの先輩たちが築き上げてきたものっていうのがあのいわゆる JDM リアルな JDM っていうのは昔からずっと変わらず関西大阪で感情っていうのが作り上げてきた文化っていう部分であって。

知らない車とか、知らない運転手でもこうこう走って、その言うたら勝負できて、あのー、昔はこう走よそく走ったら喧嘩になったけど、今はもう、切磋琢磨こう走、走るのを、あのー、頑張って、みんなで競争して、ほんで、あのー、最後にありがとうとか言って、そんな感じで。 好きやから周りがそんなんばっかりまあみんな若い子もやったらええのになとか思いながら、まあ、いつも俺、俺,まあ、俺らはいつもずっと走ってるときが一番、えー、楽しいし、頭の中がもうドーパミン爆発します

これは今、あのー、の自分たちの下の世代がきちんとまたその下の世代にリアル JDM を伝えることができるようになったその時が僕らが走るのをやめる時危険を犯しながら社会的名誉を危険にさらしながら。 走るっっていうののはやっぱりその伝統僕らは上の人たちから受け継がれてきて教,えて教えてもらったその伝統を下の人間たちに伝えていくってやっぱ使命が。